どうも、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。この動画は漫画大の大冒険のアニメで、原作から変更になった描写などの補足解説をする動画シリーズ。今回はアニメ71話です。ついに大とハドラーの激突だな。因縁の戦い、一筋縄ではいきませんか。それでは早速本編、行ってみよう。この動画には以下の要素が含まれています。それでも平気な方はゆっくりしていってね。アニメ71話。神竜の戦い。この呼び名自体はかつて魔界で行われた大きな戦いのことなんだよな。アニメでは遥かな太古、原作では数百年前の話、魔界の竜族の中で最強の2匹が死竜を決した戦い。両者が激突したエネルギーがその場に留まり、異常な熱とエネルギーを持ったバトルフィールドを作った戦い。それを魔界では神竜の戦いと呼び伝承されてきました。数千歳の大魔王バーンにしてみれば割と最近の出来事、ぐらいの感覚なのかもしれないな。アニメではこの戦いのことを死神キルバーンが知らず、そのキルバーンのために大魔王バーンが解説してあげる流れ。大魔王、優しいです。大魔王バーンの解説した意欲をキルバーンが察知した可能性、あるぞ。キルバーンが知らないのも変な話ですからね。いろいろとな。ちなみにこれが原作での反応。この反応に対してベラベラ解説し出すのも変ではあるか。神竜の戦いを解説する際の文言が多少変わってましたが、大魔王はこの現象は最強レベルの実力者同士でしか起こらないと言います。最強、って言っても自分よりはかなり下だよな。ですが以前の戦いの際にもダイヤ・ハドラーは、大魔王バーンに対して致命傷とも言える攻撃を繰り出してますし、限りなく高いレベルにいるのは間違いありません。特にハドラー対バーンは消耗していたとはいえ、ザボエラがいなきゃ危うくって感じだったしな。それでも間違いなく大魔王バーンはこの二人より強いはず。ですが自分を物差しにしない分、敵も味方もちゃんと評価することができるお方です。アバン先生やバランを警戒したり、ちゃんといろいろやってたもんな。勇者たちからしたら厄介な話であり、大魔王バーン様の魅力の一つでもありますね。面倒な話だぜ。それにしても、一年通してアニメで追っていくと、この髪型のハドラーは懐かしいですね。大たちとの戦いで徐々に変化していったけど、その最後の戦いが今なんだよな。本当にいろいろありましたね。今回の戦いの中でハドラー自身も振り返っていたけどな。何人も寄せ付けないバトルフィールドで戦う二人、新鋭騎団との戦いを終えた仲間も合流はできません。ポップがメドローアならいける、って言っていたが。原作ではヒュンケルも、割って入れるなら自分もそうしていると言います。魔界の伝説の再来すらぶち壊すメドローア凄すぎませんか。ヒュンケルもグランドクルスを使えば。それは大のダメージもやばいだろ。ヒュンケルは戦う様子を見てからか。二人の決闘、に納得してるみたいですしね。でも、大のために割って入ってやりたい、っていうポップの気持ちもわかるよな。ただ、レオナの静止を振り切ったところで、高速で動き回っていた二人の戦闘中にメドローアを当てる。それは難しい行為ですね。アバンストラッシュクロスを放つ前の、両者が闘気を高めてる隙をつけば、いける。またポップはメドローアを当てる作戦を立てなきゃいけないんですか。仕方ない、ここから先のポップの戦いはそういう戦いだ。結局はレオナが止めたことでそうはなりませんでしたけど。レオナの言うこともわかるけどこの先の戦いを考えたら、大の消耗は痛いしポップの意見を押したいな。個人の決闘を優先する場合じゃないだろ。逆ですよ、この先の戦いを考えたら大に任せるべきなんですよ。どういうこと？決戦前夜、レオナも言っていましたが、これは心の力で大魔王を倒す戦いなんですよ。大に悔いやアイコンが残ってはいけないってことか。これから大魔王を倒そうっていう大奇跡を起こすんです。小さな奇跡を起こせなくてどうしますか。それもレオナが言っていたことだけど、大を失ったらここで全て終わりだぞ。ハドラーすら倒せない大が残ったところで、この先に待つ大魔王バーンには勝てませんよ。それもそうだが。大魔王の力を目の当たりにしていないレオナが、そこまで考えて発言しているとは思いませんか。やっぱり大は一人の力でハドラーを倒すべき、だと思うんです。傷ついても、か。傷ついても、です。ポップが使えるようになったから、このパーティーは回復呪文使いだらけになったんだったな。大以外知りませんがドラゴンの騎士は傷の回復が早い、以前バランもそう言っていましたよ。むしろ傷のことよりも闘気の方を心配するべきなのか。その大の前闘気で放たれたのがアバンストラッシュクロス、決戦の直前、ノバとの特訓で編み出した技ですね。霧を投げ倒していたやつだな。この時は大の剣じゃないのでドラゴニックオーラを使ってません。右手にドラゴニックオーラが集中してる大の剣でのこの一撃、死ぬ。そんなアバンストラッシュクロスの発動に地上のノバも興奮、メドローアの時もそうでしたが、意外とバーンパレスは低空なんですかね。それだけアバンストラッシュクロスの威力が凄まじいということだよ。大も言っていましたが、これは大大魔王バーンを念頭に編み出した技。
地上のノヴァはすでに大魔王バーンとの戦闘になっている、と勘違いしているかもしれませんね。ハドラーは想定外だし、地上にミストバーンとザボエラがいるから、バーンパレスにいるのは大魔王と死神だけ、のはずだもんな。もしかしたらノヴァの中では、かなりのクライマックスなのかもしれません。ノヴァくん、長い長い一日は始まったばかりだよ。その威力は絶大、ヒュンケルの試算によれば通常のアバンストラッシュの5倍以上。二つの攻撃が向かってくる敵にちょうどのタイミングで当てる、ヒュンケルが自分にはできないって断言するんだからすごい難易度だな。完成未完成問わず、ダイはこの度でアバンストラッシュを数多く放ってきましたからね。その経験と、ドラゴンの騎士の遺伝子、二つがあって初めてできるんだろうな。気になったので、これまでの旅で、何度アバンストラッシュを放ったか読み返してみました。これまた細かいことを。ハドラー戦、クロコダイン戦、ヒュンケル戦1、2回目、鎧フレイガード戦、テランバラン戦で3回。リューマジンバラン戦で1回、特発1回、ザムザ戦、死の第一ハドラー戦、フェンブレン戦、魔球の門に放った時。バーンパレス突入直後のハドラー戦、大魔王バーン戦で2回。あとノバトの特訓の時に1回、アバンストラッシュクロスを編み出した時に1回、カッコ2発。計19回、この中にはまだ空の技を得得していない頃や、ライデインなど魔法を併用したストラッシュも含みます。これだけの回数をアロータイプとブレイクタイプ、その時々で感覚で使いこなしてきた台だもんな。そしてその2種の存在を知った直後にクロスを編み出したセンス、ヒュンケルの言う通り、台にしかできない究極のアバンストラッシュです。アバン先生にも無理だろうか。アバン先生の旅はハドラーとの初戦で放った、未完成のストラッシュを完成させるところから始まりますから。アバンストラッシュを放った回数は台よりも少ないかもしれません。狩猟のために繰り返し放ってそう。話題も同じか。逆にアバンストラッシュを最も食らったのはハドラーでしょうね。不名誉すぎるトロフィーだけど多分そうだよな。そのハドラーが究極のアバンストラッシュを食らうのも運命か。その威力は絶大、以前は衝突の際に傷を入れられた覇者の剣を折り。攻撃を受けたハドラーは倒れ込み、フィールドに充満していたエネルギーを受けました。あれか、ロンベルクが怒ってたやつか。ですが決着とはいかず、次回決着か、というところで71話は終了しました。ハドラーは死んでいった神英騎団を思い、残る命を武器に変えて、ダイも仲間の思いを力に変えて。最後の激突だな。残りの命を力に変えたからでしょうか、過去の自分を振り返るのは走馬灯のようにも見えますね。六大軍団長は最強だった、確かに最強だったよ。オリハルコンでできたハドラー神英騎団と比べても、その実力は全く劣っていません。なんといってもバランとミストバーンがいるからな。その頃に生み出したフレイガードと、超魔生物となって生み出した神英騎団の違いがそのままハドラーの変化。死んでいった仲間たちのことを思って力を発揮するなど、魔王ハドラー、魔軍司令ハドラーには考えられないことです。最後の最後で部下に恵まれた、魔王や魔軍司令時代に数多く部下を持ったハドラーが言うと違うな。かつての六大軍団も、今のハドラーが指揮しているなら、ザボエラ以外は全然違った態度になるでしょうけどね。ザボエラ以外は、フレイガードだって自身の力を高めて、メドロワに到達していたかもしれませんよ。それはやばい。ですが仲間の思いを受けてここに立っているのは台も同じ、果たしてどのような結末になるのか、次回も楽しみです。ということでアニメ71話のお話でした。お疲れ様だぜ。アニメ71話、とっても気になったことがあるんですよね。なんだ、最後に言うっていうことは大事なことか？逆です、どうでもいいことです。はい。ベルダーの声やばくね。え？大魔王バーン様のありがたい神竜の戦い解説の際に、ちょいちょい鳴き声、のようなものが聞こえていたんですけど、その時の名竜ベルダー、現名竜王の声がなんというか、めちゃめちゃ弱い鬼のような、ホローのような、呪霊のような。気にしてなかったかも。聞いてみてください、結構長い間、あーあい、みたいな鳴き声、うめき声が聞こえてきます。数百年前の話だから、バランが戦った頃の名竜王は厳かな感じになってるかもしれないぞ。ちなみに最後のスタッフロールにベルザーの名前はありませんでした。どういうこと？原作既読者にはわかるメッセージかもしれませんね。なるほど。それではここまでご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。また見てね。ここまでご視聴ありがとうございました。動画が面白かったという方は高評価、もっと見たいという方はチャンネル登録よろしくお願いします。他にもコメント、ツイッターフォローなどなどよろしくお願いします。それではまた動画でお会いしましょう。